さあ始まりました。第2回、最強のマリサを決める戦い。今回の試合内容は魚の漢字どれだけ言えるかなです。また渋いものを皆さんすでにご存知でありましょうがここで一度ルール説明をさせていただきます。2人の選手が1対1で戦い、交互に1匹の魚の漢字を言い合い、1回5秒以内に言えなかったもの、漢字または魚でなかったものの負けです。私こういうの大得意。それでは早速始めましょう。まずは意気込みをお願いします。勝ちましたねこれ。私優勝したら死ぬんだ。先行は右マリサからどうぞ。ナマズ。うなぎ。タモロコ。タコ。残念タコは軟体動物であり魚ではございません。しくじっちまった。というわけで右の勝ちです。意気込みとかどうでもいいので早く始めましょう。右。スズメのエンドウ。これにて今回の戦いは終了いたします。それでは優勝者の発表。ドラムロール、スタート。201番のマリサさんやったー。おめでとうございます。今のお気持ちを一言お願いします。私優勝したら死ぬんだ。